広島広域都市圏200万人の民を心を一つにするのじゃ。元なり200万一新。私の友人に赤ちゃんが生まれたんです。それはめでたいの。初めての子育てなので、広島市に住むご両親のそばに引っ越しを考えてるそうなんですが、不安もあって悩んでるみたいで。難しい問題じゃの。実際に子育てのために引っ越した民がおる。話を聞いてみてはどうじゃ。安永さんのお宅でお話を聞きました。お子様の子育てのために引っ越しをされたんですか？はい、そうですね。子供ができたタイミングで、この3世代同居近居支援事業を、利用させていただいて、両親の近くに引っ越してきました。広島市3世代同居近居支援事業とは、出産予定の子どもを含む小学生以下の子どもがいる世帯が広島市内の親元近くに住み替えて同居または近居を始める場合、引っ越し費用等の2分の1を助成する制度のことです。制度を利用するためには、引っ越し前に申請を行うことや、引っ越し後に町内会に参加することなどの要件があるので、希望者はホームページ、パンフレットまたは担当課へ確認されたし。ご両親のそばで子育てをしようと思われたきっかけって何ですか？きっかけは共働きなので、夫婦だけだったら子育てが大変かなと思って、支援を受けやすいように私の両親の近くに引っ越してきました。保育園のお迎えだったりとか、預かってもらったりとか、いろいろ助けてもらっています。両親も孫に頻繁に会えるので、とても喜んでくれています。安永さんは引っ越し先の町内会へ加入。行事などに参加することで地域の活性化について意識が芽生えたそうです。最近は清掃とかお祭りとかに参加できて、地域の方と直接お話しする機会もあって、たまに野菜をもらったりとか、同じ同世代の子供がいる家族が近所にいるので、コミュニケーションを取ったりとか、すごく感謝しています。8月21日は献血の日。献血は身近にできるボランティアです。あなたの優しさで救われる命があります。皆様のご協力をよろしくお願いします。安永ご一家は3世代同居近居支援事業を利用して幸せに暮らしておるのじゃな。そうなんです。地域コミュニティの担い手になっているのも素敵ですよね。ご両親との近居をきっかけに、子育て世帯だけでなく町も元気になることもあるんですね。その通りじゃ。3世代同居近居支援事業を利用したいものは、ホームページやパンフレットなどを確認じゃ。電話や対面での受付もしているので、ぜひ検討してみてくださいね。ザ・広島ブランド認定特産品の中からご覧の商品を抽選で1名の方にプレゼントするぞい。番組ホームページからご応募されたし。200万一新。ああ。